お疲れ様です。闇バイト。やだな。闇には関わりたくない。3日間も泣きにさせる権利。3日間で3000か。3万欲しいな。YouTuber 編集のバイトね。人生変わって見た目も変わる。虫歯になってないからね、まず。すいません、ちょっとゲップしちゃいました。俺の鳴き声が出てしまいました。ちょっと待って、マジで出ない。出た。うっかり鳴き声が出ちゃいました。ゲップ出ないとき、うわってなっちゃうよね。あれ出ないと思って。鳩のような動き。鳩って可愛いよね。なんだったんだこの時間は。北越谷ブルースって何ですか？なんか面白いことをしてんじゃん、すでに。面白いことをしております。みんなが気づいてないだけで、もう俺はすでに面白いことをしてるんだよ。誰がハムスター飼ってる気分じゃん。 TMY ともや。ハムスター回れ。バカかほんとに。顔が面白い。おお、生きる活力が湧いてくる。ありがとう。働けボケだろう。いらっしゃい。